にちは。始めまして、本日は自己紹介をさせていただきます。私は醤油ラインと申します。2024年10月にマグイダンカクを新学してダスカク部2年生で2025年12月に日本語能力 JFDA 時間を合格して2026年1月に介護特定技能評価試験日本語コミュニケーションと技術を合格しました。私は介護の知識と技術を勉強していました。この時、私たちは毎日レッスン会場しました。人間の尊敬と自立は何なのか、介護同僚者との人間関係におけるコミュニケーションに学びました。いつの時代にあっても人は多い、病、心身の障害などは人生の課題で、私たち介護職として人々の生活を支援する専門職と理解することで、利用者がどのような生活支援を求めているかを総合的に理解できるようになりました。日本語力を安全レベルを目標して勉強しています。介護福祉士になるまで頑張りたいで、利用者の幸せにとって考え方を早く覚えて頑張ります。日本の介護の仕事で、日本の介護の仕事ははっきり言って面白い頑張りがいがあります。私は日本で働きたいんで、どうぞよろしくお願いいたします。